鎌倉から奈良まで全力疾走、どうも大仏チャンネルの仏です。ということでですね、はずなにか言ってる時に夢で見たんですけど、ポップコーンにコーラを入れるとすごいことが起きると。え、夢？メントスコーラとかそういうのあるじゃないですか。で、俺メントスコーラって今まで人生でやったことないんですけど、きっとなんかコーラにはいろいろ他にもねあるんだろうなって思ってる矢先の出来事で、それをねこいつに話したらね、え、ちょっと待って、嘘だ。何か、いや嘘じゃない、嘘じゃん、嘘じゃない、夢じゃない、いや夢っていう体にしてるだけで、そんな夢見るわけない。そう、体にしてるだけで夢って。あ、ほんとに。まあ、実際ポップコーンにコーラを入れると、まあ、とんでもないことがね起きると。ならもうやるしかないなっていうことでですね、まあ、今日ね買ってきました。気になってるじゃん。いや、だから何が起こるんでしょう、何が起こるんでしょうと思ってしまう。で、今見てくれてるそこのあなたもタイトルとかねサムネでも気になって見に来ちゃってるんだよだよねって話。もうそういうこと、その時点でね、もう俺も今1週間ぐらいずっと気になってる。でも1週間前から調べてない、調べないでって言われたから調べてないから。もうその時点でね、もうこの動画成功ですよ。もう気になっちゃってるんだよねってことだから。ブーンブーン。じゃあまずね、こちらのポップコーンをね、この器に全部開けていきます。なになに、いや、ほんとになんか怒んだな。俺コーラ買ったの初めてだからね。うわ、いい匂いする、食べていいの。何よ。俺なんか多い方がいいらしい。まずちょっとじゃあコーラをね、新品ですよからやりますか。これなんで、この新品開けるときに、はい、びっくりした、びっくりした、こんなんなんのコーラって。え、知らなかった。え、俺初めてコーラの新品開けたかも。入れる。いやいやいや、入れない入れない、いや入れない、なんか入れない入れない、やだやだ、ドバって半分ぐらい使える。いやいい、いやいいやつ、いやいや、なんやだ、ビビってる。あの、観察したよ。部屋大丈夫、大丈夫か、別に濡れても大丈夫だな。え、そんななる。天井が、天井が、いやいやいや、絶対それ嘘だよ、絶対。まあ、ちょっとコンセントのこの穴だけちょっと後ろ向けとくか。じゃあ、行きますか。一週間のモヤモヤをここで解消させていただきます。ブンブン。3、2、1。全体にだ。え？終わり？やっぱ何も起きなかったから。え、本当に何も何か起きるかなと思ったんだよね。え、いや、なんか何か起きるかなと思って。いやいやいや、怒んないでしょ。怒らないじゃん。何か起きるかもしれないじゃん。いや、俺なんか1週間前に始末にポップコーンにコーラ入れたら多分すごいこと起きる。多分ってつけなかったけど、その時は。そしたら「ええー」とか言って「待って調べんだよ」って言って今日。え、ドッキリ。ドッキリなのこれ。気になってたでしょ。いや、気になって。1週間ワクワクできたでしょ。そして気になって開いちゃったでしょ。ええー、そういうこと。お前そういう動画。俺今さ、ちょっとなんかしぼんでるから全部溶けんのかなと思って。おっ、まだ溶けてんの。いや、ポップコーンとコーラ調べたらじゃあ映画館しか出てこないんで。そうだよ。ポップコーンコーラって調べても何も出ません。有意義な映画館の過ごし方って出るだけです。よくそのタイミングから準備できるよ。そう。俺もう半年前から書いてあるからね、ネタ帳には。え、それどういうネタ。ポップコーンにコーラを入れて何も起きないっていう。このポップコーンにコーラをかけて何も起こらないっていう。これも半年前からやりてえなと思ったやつ。え、そうね。でも誰かと撮らないと面白くないなと思って。いや
何も起こらない。何も起こらない。何も起こらない。この動画はバッド評価で大丈夫です。でもチャンネル登録よろしくね。バイバイ。